はい、鼻タッチ。鼻タッチ。ママ、鼻タッチね。横取り鼻タッチ。ママ、鼻タッチ。よし。美味しいね。はい、ママ。ちょっと今からさ、バーベキュー行ってきていい？ちょっと今からさ、デイキャンプ行ってくるよ。明日から台風で、もうずっと雨だからね。せっかくのお盆なのにね。せっかくのお盆のね、夏休みが雨だね。だから、もう今日行くしかないね、無理して。今日日帰りでキャンプしてくるよ。ねえ、ちょっと肉でも焼いてくるよ。バーベキューで。だから、夕方までには帰ってくるからね。よし。はい。はい、じゃあ最後ね。熊だけには襲われないようにね。注意しないと。ね。熊にはね、注意しないといけないね。熊の出没情報がすごいからな、今年は。はい、もうない。もうないです。ないから。はい、じゃあ行ってきます。
こうか。
어.